それでは表題の論文について自然言語処理研究室の勝田が紹介します。まあ、今回これ、2015年のナックルに投稿されている論文です。シンプルに、タスク固有の情報を使ってバイリンガルに単語の埋め込みを学習させるっていうようなことを、従来のワードエンベディングの、モデルを使って、行うっていうような論文で、今回挙げるメリットとしては、埋め込みモデルを、ワード2ベックとかグローブとか、ロゴリズムに依存しない方法で、パラレルコーパスを必要とせずに、辞書の定理だけで、行うことができるっていうようなことを、強みとして挙げています。で、単語埋め込みなんですけど、もともとこのモデルは、単一言語だけで、学習するようなモデルで、構文の類似性を、単語に埋め込むというようなことで、こういう表現抽出とか依存関係に、多数使われるんですけど、今回は辞書で、そのウィークスーパービジョンみたいなことをして、二言語間を近づけるっていうようなことになります。でバイリンガルの単語埋め込みってことで、2つの単語埋め込みの、1つに統合させるようなことをするんですけど、それを使って、多言語間の、そういうタスクに、その埋め込みを使うっていうようなことを、目標にしています。で、今回新しく提案している方法として、バイリンガル、アダプティブ、フレッシュ、なんちゃらっていうような感じで、バリスタですかねっていうようなことをモデルを提案しています。これが、ノンパラレルな2つのコーパスと、小さい辞書だけを使って、できることっていうようなことです。で、タスク依存っていうのが、例えば品詞のポスタギングとかだと、もうカー、英語のカーとフランス語の、英語で言うハウスという単語とかが、両方名詞だから、そういうのは全部まとめてしまってもいいとかいうようなもので、翻訳で言えば、カーとハウスは違うっていうことで、ちゃんとした事象を定義するみたいなことを、行います。で、ワードネットとかそういう辞書から、そういうのを抽出して学習に使うっていうようなことを行います。で、実際にどういうふうに結合するかっていうようなことで、結構シンプルなんですけど、2つのコーパス結合して各単語に対して、辞書で検索して、確率で置換していくっていうような形で、2つのベクトルを統合するようなことを行います。実際に使うモデルはワード2ベックの C4 と、ポスタギングのデータでいうと Google ユニバーサルデータタグセットで、 SUS ではワードネットとダンネットで、トランスレーションの、辞書っていうことで、Google トランスレートで、翻訳されたものを、ペアとして使って、実験を行っています。で、まず最初に、ちょっとした評価になるんですけど、ポスのタギングで、ポスの情報で、まとめ上げて、ワードネットを学習させるっていうようなことをすると、品詞情報っていうのですごくまとまるっていうのが、可視化されているそうです。ただ、細かい単語同士の関係というのは失われているようなふうに、著者らは述べています。で、トランスレーション Google トランスレートで作った辞書をもとに、学習させると、細かい関係は取れているかなっていうのが、著者的には確認できていると。で、部分的にも一応品詞のような塊を確認することができているというようなことを述べています。で、実際にそれでバイリンガルのエンベリングとして、タスクに適用していくんですけど、ベンチマークとして、パーセット論、
文字の綴りだけを情報にして、まあ、学習させたようなモデルと、あとはランダムエンベディングで、まあ、その学習にを評価する、学習を行ったものっていうようなことを、まあ、一緒に評価として行います、はい。で、まあ、それがこの結果になるんですけど、右側がそのなんで、純粋に、まあ、綴りで使って一番右が、まあ、綴りの情報だけを元に、まあ、学習させた結果で、まあ、それの隣にあるのが、まあ、ランダムなエンベディングや、まあ、既に公開されているエンベディングを使って、まあ、学習した結果、まあ、ランダムが、まあ何もせずに、まあ、やるということであれば、まあ、一番いいような結果になっていて、で既に対して今回提案している手法で、まあ、POSでまとめの辞書を用意して、まあ、500次元とか300次元の、まあ、ベクトルを作るっていうような実験と、まあ、トランスレーションで、まあ、それぞれまたその次元作るっていうようなものを行っていて、まあ、ポスタギングのタスクにおいても、まあ、なんかこうポスでいい感じまとめ上げるからといって必ずいいというわけでもなさそうで、まあ、トランスレーションした方が割といいような精度は出しているっていうような感じでした。で、まあ、それ以外のこう、バイリンガルな、まあ、タスクとしてなんかまあ比較しているものがなんか2つあって、まあ、こちらは割とこう外部リソースを多く使っているということで、まあ、なんか厳密には比較できないけど、まあ、割とこう競えるような精度を出しているというような感じのことを述べています。で次に、SUS っていうタスクにでの、まあ、さっきのがまあポスタギングで今回 SUS っていうもので、まあ、また評価を行います。でまあ、ざっくり、ベースラインが、まあ、最も頻度、まあ、高頻度のものにまとめ上げる場合とまた、同様のようなモデルを使って学習させる、TC、まあ、パーセット論のモデルで、まあ、学習させるっていうようなのをベースラインにおいて、今回のバリスタで、まあ、トランスレーションよりもよりまたワードネットで使って、まあ、こういいような情報をまあ、抽出することができているっていうようなことを、まあ、この記者らは述べています。まあ、ということで、まあ、今回まとめとして、まあ、バリスタを使って、まあ、いろいろとバイリンガルの辞書を、まあ、タスク依存で、まあ適用したっていうような内容になります。で、まあ、言語間のポスや、まあ、SUS のタグ付けで、まあ、有効な結果を示しているっていうのが、まあ、今回の内容になります。はい、以上で終わります。